またこいつかいというわけで久しぶり3日ぶりということで、またまたこの方と一緒に旅行に行きますよ。今回は私たち初めてのですね、初めてです。ドバイに行きます。ここでキラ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 って言うたドバイに行きます。でスペシャルゲストが現地集合、はい、10時55分の便なんです。10時半ですね。10時半というわけで行ってきます。バイバイ。ドバイに着きました。初めてのもうなんか宮殿みたいな感じ、すごいマジバブリーだね。なんかちょっとラスベガスっぽくない？あ、確かに。なんかすごいこの柱とかこのね、ヤシの木本物か。鏡が上にある感じです。今からナオミさんをこれでお出迎えします。ナオミさん待ってます。見えるかな。はい、今からドバイモールに行きます。サム・スミスがいる。この有名なウィズカリファ、何でしたっけ。ブジューカリファ。デカセフォラ、めっちゃ大きいセフォラだよ。セフォラのレジ横のやつが全部色ごとに分かれててめっちゃかわいい。すごい。ケンダルが高い。え、お好き、欲しい。え、かわいい。めっちゃかわいいよ。バカにしてる。え、めっちゃかわいいじゃん、この黒のドレスとか。かわいくない？うん、そうなの。え、これもかわいいよ。もっと今回のドバイをエンジョイしていただくっていう意味では、まあ、アリサさんにはこちらのドレスをご用意。それパフォーマンスしてそう。ディナーパーティー、かわいい。え、でもさ、こういうの日本で買えなくない？かわいくない？湯気。え、てかめっちゃいい匂いしてる。面白いデザインになりました。デザイン。ドバイモール。It's not like Burj Khalifa. It's like Wiz Khalifa. No. Burj Al Arab. Burj Al Arab. Please enjoy. Thank you. メガネ屋さんに来ました。私はプラダの可愛いメガネを見つけて、それを買います。日本に帰ったらこれを入れたいと思います。なんかこんな楽しいと思う、楽しい旅と思えないぐらい暗いでもさっきまであんなに笑ってたのにさ。このカメラの時、今は本日は買いました。じゃあ続いての場所行きます。それでさ、なんかさ、わかる、疲れた後なんだね、多分テンション的にね。もう本当に笑ったの。本当に笑った。本当に笑った。本当に笑った。今年分の声出したのよね。まだ今年始まって。そう。10日ぐらい。そう。それぐらい笑った。いきなり水族館が出現した。すごーい。夜になったらすごい人。今から1回宿に帰ります。出演料2500万円。2500万円です。1秒ごとに拍手だけ。はい、ということでお部屋に戻って、もうすごい、はい、
が暑さ下で、疲れてたので夜はシェイクシャックをデリバリーしてお部屋で食べて、今もうシャワーを浴びて、まさかのここ今ドライヤーなくて、マジでありえない、ドライヤーがないので髪が洗えなくて体だけシャワーして寝たいと思う。もう超眠い。ということでまた明日、おやすみ、おはようございます1秒1分2500、あ、やばい、2500すぐ絵から外す、あ、動画かいや、何もボケないな、直美さんって思いました。おはようございます。今日は結構朝早くね、アリサちゃんと2人で起きてで、途中からテルマちゃんも起きて、はい、朝から鬼バカして朝飯食べます。はい、いただきます。はい、ということで今日の準備をしていくんですけど、髪がボサボサ。昨日セフォラでね、買い物をして、しかもセフォラのロゴがアラビア語でこうやって書いてあって可愛い。買ったのはタルトのビューティーブレンダー。これちょっとタルトから出てるの知らなくて気になって買ってみた。こういう感じ。あとはブリーチ眉っぽくできるような、ベネフィットの眉マスカラ。これは一番明るい色を買ったのと、あとフダビューティーのコンシーラーがいいっていうのを TikTok で見て 2.7N っていう色を買ってみました。はい、というわけで今からこんな可愛いドレス、何なんだっけな、これは、これを着て砂漠のツアーに行きます。アイシャドウもちょっと直美さんにお借りしてこの色と合わせてみました。2人とも可愛い。車に乗ってます。なんか色が可愛いですね。黄色、水色、緑。でも紫だもんね、実際は。確かに。カラーレンジャー。カラーレンジャー。カラーなんかそういう。パワーレンジャー。パワーレンジャー。うん、パワーレンジャー。というわけで、ここにね、キラキラのついてるので、今着いたのでバイクに乗ります。楽しみ。サングラスも絶対、サングラス持ってきた方がいい。うそ、今からこれやる、怖いよ怖いよ。2人は全然平気そう。怖い。もう全然楽しくなくて怖いだけなので、私は5分でやめて先戻ると言って戻ってきました。もう本当に無理、こういうの大嫌い、怖いんだもん。砂がボコボコでなんかガタガタするし、マジで怖かった。本当にもう二度とやりたくない。ということで、この後は車の中なので安全なので楽しんでいきたいと思います。綺麗だよ。綺麗です。はい、ということでここは
次これ何でしたっけ、今からディナー、今からディナーでちょっとなんかベリーダンスを見れたりとか、あとラクダに乗ったりとかいろんなことができるキャンプ場です。あ、でもここでネタの渡辺ギャラ高いんですよね確か、はい、1秒2500円コーディネーターも高いよ1秒怒ってるラクダちゃん、おちりラクダの足とおちり怒るの、ちょっと匂いがねきついんですけど、ラクダさんありがとう、嫌なのにありがとう、ね、めっちゃ怖くない、え、全然ですよ。これは大丈夫なんだ、アリさん。全然大丈夫。楽しい。動物は大丈夫。ラクダじゃん。怒りんぼさん。今からご飯のところに行きます。フレーク、うん、うん、どうですか、おいしい、おいしい、うん、チーズ味のパン、パン、さあ、Thank you、すぐパンパンに合いそう、わかる、これ食べて、うん、チーズ味でうまくない？うん、うん、うん、すごい、席をもらって、テーブルをもらって今からショーが始まります。やっとご飯です、イエーイ、食べる予定です。今からちょっとお土産を見に行きます。何があるかな、何があるかな、ライト打ってたらいい、ランプ打ってたらいいですね。ランプめっちゃかわいい。お土産タイム。かわいい。買うの？テルマちゃん。迷ってる？私これ買おうかどうか迷ってる。え、それいいと思うんですけど、持って帰れるならですけどね。めっちゃかわいい。はい、今日は3日目です。今からドバイモールにディンタイフォンを食べに行って、その後は、グランド、何でしたっけ、ワールド、あ、ワールドグローバルセンターみたいな、センターみたいなテーマパークに、夜行きます。お腹すいた行ってきます。こっちはハイブランドセクションで、すごいたくさん、あ、シェネルもあるしディオールもあるし、バレンシアがあった、ディンタイフォン爆食い中。イスラム教だから、この小籠包も全部鶏肉でできてる。変わる？そんな変わんない？変わる、うん、本当だ、鶏肉だし、うん、うん、美味しい。デザート小籠包でーす、イエーイ。で、毎回さ、私も考察してさ勝手に笑顔で、勝手にエアドロしてくるんですか、私にも来た見てみよう、
ターテイナーだ。ナオミさんおすすめのデーツ屋さんに来ました。美味しいよ。どれがおすすめですか？みんなが好きなのはこのオレンジとタピオカ、うん、タピオカピスタチオ、ずんだ餅だっけ、ピスタチオピスタチオタピオカ、チョコついてるのも食べやすい。へえ、食べたことないかもデーツって、うん、はい、今日は今からグローバルビレッジというテーマパークなのかな、一応に行きます。今 Uber で向かってます。こちら、ちなみに私 の, あのニューヨークでお世話になってるドライバーさん、おすすめの場所らしい。あ、そうなんだ。あ、そうそうそう、ドバイが、そうかそうか、ドバイ好きの人ですもんね。ドバイ行くならここおすすめだよっつって。そうだ、うん、なんか結構映えスポットが多いみたいですよ。へー、どうや楽しんでいきたいと思います。かわいいね。すごい到着、かわいい、楽しみ。あー、なんかテンション上がっちゃうじゃん。これマジでディズニーに来たみたい。ひーめっちゃテンション上がる。おもろい。本当にディズニーワールドのエプコットみたいな城がすごい。ここはエジプトのところで、すっごく可愛い、なんかベリーダンスの衣装だったりとか、いろいろあるよ。めっちゃかわいいよ。うん、モロッコのねお店、全部ハンドメイドなんだって。すっごく綺麗なの、ほらほら、綺麗で、これとかめっちゃかわいい、素敵です。楽屋入りするとき、これはイラン、イラン行ってみます。買い物しよう。色が変わるの。違う。でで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 。じゃん、ほら、すごい。ワンモア。ダラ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 。もう一回じゃん。頑張って頑張って。頑張れ。頑張れ。イエーイ。ねえ。めっちゃ可愛い。You're so funny。今ご飯を食べて、なんかね適当な屋台みたいなのを食べて、今ね日本を見つけたので日本に行きたいと思います。わっ、ちょっと怖い、日本の。すごい、なんか怖い、めっちゃ怖い。日本にようこそ。え、日本人じゃないかもね、働いてんの。すごい、飲み物、え、つぶつぶ白桃とか売ってるよ、おーよ、お茶も。本当だ、日本のお菓子とか飲み物売ってるけど、見たことないものばっかりだけど。韓国系だ、パピコ。ちょっと韓国混ざってるね。うん、白クマもある。板チョコアイスもスイカバーも売ってる。韓国エリアには K-POP グッズが売ってます。かわいい、買おうかな。めっちゃかわいい。え、それめっちゃかわいいよ。うん、アフリカンビレッジ、めっちゃかわいい帽子が売ってる。かわいい、アフリカです。ここは食器とかもすごく素敵。綺麗です。帰ります。夜のウィズカリファ、すごい綺麗、キラキラしてます。今はグローバルビレッジ行って
そこからドバイモールに来て、ちょっとカラコンをね、アラブ系のカラコンってめっちゃ発色が良くて綺麗なので、ちょっとカラコンを買ってみて宿に帰りたいと思います。でもちょっと噴水始まりそうだから、ちょっと待ってみようかな。聞いてるね。マトリックスの時だ。テルマちゃんが急にマトリックスの変な話し始めた時と同じ顔してる。どう？黒歴史。はい、というわけで今から、アブダビにみんなで行きます。じゃんじゃん。かわいい。はい、今からウーバーでアブダビに行くんですが、出発時間1時半というちょっと遅めなので、3時頃現地に着いて、まあ、1時間ぐらいですかね。4時頃閉まっちゃうんですよ、ね、1時、うん、そうね、1時間ぐらい、1時間ぐらいスークを見て帰ってきて、旧市街に行けたら行ってっていうようなプランを立ててます。では行ってきます。はい、これをスカーフ巻いてちゃんと清掃入りたいと思います。すごいんですが、今工事中です。残念。かわいい。わあ、すごいよ。はい、ということで今からもう一回ドバイモールで、このカラコンが結構良かったのでカラコンを買いに行って、ご飯を食べて最後急いでゴールドスークに行ってフライトを乗って帰りたいと思います。アトルキシュサムライやっぱエンタメ性があるんだな、ドバイは。あ、すごいすごい。はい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 。おーおーおー、ソルトベイ。あああくれんの。はー。Enjoy. Oh. Thank you. No. Later, I will come to take the video. Okay. Okay. Turkish samurai. Turkish samurai. Okay. Hashtag Turkish samurai. You want video? Yes, I will take.ゴールドスークにやってきました。ちょっといきなりドバイが打って変わってって感じ。超ドバイだね。ね、超ドバイ。ランプがめっちゃ売ってるの、超かわいい。すげえ。どれ？え？あれが世界一でかいリングなんだって。本物のダイヤ？本物のダイヤではないんだろう。ああ、どうなんだろう。すげえ。はい、今ゴールドスークを出て、なんか最後お土産屋さんですごい可愛いね香水入れがあって、
これを買うかすごい迷ってて、結局買わなかったらテルマちゃんが入って買ってくれたの。優しい、ありがとうって。あのバリとか一緒に行って、優しいテルマちゃん、大切に使いたいと思います。じゃあこれから私たちはフライトなので、急いで戻ってパッキングして帰ります。悲しいよ。というわけで、もう帰るんですよ今。あ、それ寂しすぎるよね、うん、すごい塩対応された。どうしたの何言ってるのか分かんない。なんで泣いてるの。悲しいんです帰るのが。ということで、テルマちゃんが、じゃあ、こちらにお願いします、はい、ナオミさんからのプレゼントのデーツを初めて、初デーツ、ナオミさん激推しのお土産にどうですか。マネージャーさんとかにね、あげるって言ってたから食べない。はい、ちょっと今私が下着姿だからね、はい、こっち映ってないと思うけど、マジドン引いてる顔してる。いや、美味しい、思ったより美味しい、うん、けど年に1回でいいかだとしたら結構多いのおせちと一緒だもん、うん、おせちぐらいかかるってことだ。がっくし、がっくし。はい、というわけで4日間のドバイ終了になります。イエーイ。出演料1秒2500万円の渡辺直美さんと、はい、嘘だからね今回もテルマちゃんに一緒に来てもらって、ありがとう、すごい楽しい旅となりました。最高だった。また3人でどっか行きたいと思うので、またどっかでね、バイバイ